ウルシカヌルデ属の北米原産の低木である。北米の47州にまたがり自生している、唯一のヌルデ属植物である。樹高は、最長でも6メートルを超えない、私有一種の落葉低木。樹形は逆月型をしており、上に広がる。葉は五星で30センチメートルほどの上腹葉。小葉は11から31枚で5から10センチメートル。重居子がある。 秋になると紅葉をする。花は小さくを多数創状につける。葉、樹皮、枝にはタンニンが含まれており、ネイティブアメリカンは染料として利用した。秋に集めた葉は茶色の染料とした。果実は黒や赤の染料になった。春に集めた根からはオレンジか黄色の染料が作られた。ジェロキー族では民間療法として赤い果実を吐き気止めに、 樹皮の絞り汁を傷口に利用した。ネイティブプラントダイススフォレストサービス、ハットヘメル、ポール・ビー・アンド・メアリー・ユー・チルトスキー1975チェロキー・プランツ・ゼアンド・ザ・ユージーズ・ウェイ400イヤー、ヒストリー・シルバー、NC ・ヘラルド・パブリッシング・ CO。ありがとうございます。